お、はい、明かりついてる。あれちょっとついてもらうと困るんですけど。誰かしてる。ついたっすよ。動く前にやっぱ反応するんですよね。風あるときはちょこちょこつくかもしれない。いやマジこの枝俺持って帰ろう。キープしとこ持って帰ってないう。車に積んどこう。どこ行っても使えるけんです。ですよね。うん。俺多分俺のサイズ合わんどなと思ってもう鼻からここに来てああ。いっぱい歩きから探そう。大体ポールって30センチ単位ですかね。60センチ。いろいろあるですね。50センチとかもあるし。でもあんま毛があると良くなさそうだし。うん。ちょうどいい感じに股のあるやつ拾ってきたけん。朝飯食ってからもう片付けるんですね。10時ぐらいから片付けようか雨がわからんすもんね。もしかしたら降っな。うん。たらいかんしですね。もう葉っぱがしおれとる。夜露でちょっと復活するかもしれない。はあ。マジそれ取り放題じゃないですか。下そればっかだ。
音でかくしていいですよ。いやいや大丈夫です。 BGM で。なんか俺異様ですね。ん不自然。トス買ったの。いやなんかそのハンバーグに姿を入れたかったんですよね。夜なんですよ。ハンバーグちょっとピンボケだけど。
まあここでフランス軍じゃないポーランド軍のだいたいポンチョなんですよ。ポンチョ2枚組み合わせてテントにするんですよ。ボタンのこう右側と左側を閉じて。それポーランドだけなんですか？いやどうなんでしょう。ポーランドが特にそういうのが、でポール1本で立ててあの中で2人寝らすんです。ポーランドってどの辺ですか？ポーランドは結構上ですか？東欧かな。寒いとこだと思う。でそのボタンとボタン止めるけんそこを燃えない加工をして薪ストーブとかも入れれるらしいんです。その隙間にですね一箇所ボタン止めずに。でそれもサイズがいろいろあって1から3までサイズがあってで1は安いらしいんですよ。でその2と3が少なくてあれ彼女が買ったのは2枚で9000円ぐらいだったらしいんですけど。お買い得じゃないですか。でそのハトメが2と3になると何倍もするんですって値段が。でなかなか出てこないらしくて。出回るのがですね、でワンポールだと狭いけんって言ってなんかおもちゃのボールみたいなのをこの前持ってきてテニスボールみたいなのを持ってきてそれにポール2本突き刺して二股にして立てようらしい。どっからそのなんかベテランじゃないですか。俺よりなんか調べようらしいですよね。知識ただその伴ってないけどね基本的なものがやっと地面が乾いてきた。オレンジやっと燃え始めた。やっぱそうですね、地面湿気もあうるんですよ、んありますあります。で的にでも湿った方が後からうん上昇気流が起きやすい。そうですね。焚き火台も持ってきたんですよね。もし濡れとったらつかんけんなと思って。でもやっぱ直火でしたいここの。下はでもほんと乾いたんですよね。やっぱ自然落ち葉ってすごいですよね。すごいですね。